メリカでは車によって乗ってる人のイメージがかなり違ってきます。日本では同じような現象があるのでしょうか。今日それについてお話をしたいと思います。スティーブ的視点のスティーブと言います。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。よくある、ステレオタイプということかもしれないんですが、こういう車に乗ってる人はこういうタイプじゃないかというのはよくあると思います。日本にも当然にあると思うんですが、アメリカで特に日本車乗りのアメリカ人がどういうイメージがあるのか、どういうステレオタイプされるのかということについてちょっと説明したいと思います。笑える話にもなると思うし、っていうびっくりの話もあるかもしれないんですが、日本車と一部の会社も紹介したいと思います。一応炎上覚悟なっていうことで言わせてください。いきます。プリウスからいきましょう。プリウスでカリフォルニアにものすごく多いウーバードライバーのイメージもありながら、環境に優しく、燃費は何より燃費のことを考えている車好きというよりも実用重視のことがプリウスに乗る人たちなんですよね。よくあるのは、プリウスに乗ってるのに、追い越し線でゆっくり走ることのイメージがよくありますが、ところで、プリウスはあんまりテキサスで見かけないんですが、カリフォルニアにいっぱいありました。スバルの WRX-STI。スバルは特にすごい面白い会社なんですが、月とスポンの違いがあります。まず WRX-STI から行きましょう。スポーツカーなんだけど、若者がよく乗ります。若者がちょっとクール系で、ベイプ、電子タバコを吸って、上にもわざと穴を開けて、ふーってその煙が流れていくように、もう乗るイメージがもう強いんですよね。クールな感じのモンスターエナジードリンク、レッドブルに乗るような若者もこういうタイプが多いんですよね。若い走り屋系。雨の日でももうスバルだからどんな運転しても大丈夫だっていう四駆だからもう飛ばす。雨の日でも雪の日でもめっちゃ飛ばすスバル乗りの若者なんですが、一方、同じスバルなんですが、アウトバック、そしてフォレスター、そっち系のアウトバックの人たち乗ってるのは、随分 WRX と違いますよね。コロラドに住んでいる山好き、アウトドア好き、犬は持ってる人が少なくはいないですよね。スキー、キャンプ、そしてステッカーをよく車に貼るのが大好きなんですよね。どちらかといえば、プログレッシブな、リベラルな人たちが多いですよね。スバルっていうイメージが特にアウトバックとフォレスターになると、もう環境に優しい、環境よりの人たちがよく乗りますよね。それはなぜそのイメージになったのかわかりませんが、WRX-STI と全然違うんですが、フォレスター、アウトバック系になると、アウトドア好きというイメージがものすごく強いですよね。ホンダシビック。ホンダシビックは比較的に若い人に大人気ですよね。若い金なくても、ホンダシビックに乗りたい。初車はホンダシビックという若者が多いですよね。カスタム好き、車高端にしたり、改造したり、もうパーツが多くて安く買えて、超若い免許取り立ての若い人がホンダシビックにする子が多いですよね。お父さんがホンダ好きだったから、その DNA が移ってきた若者もホンダしかないという、もうホンダ信者が多い若者の中で、今でも。というホンダシビックのイメージが今でもまだ強いですよね。日産 GTR。今アメリカは GTR R35 からなんですが、やっぱり本格的なスポーツカー好きな人が多いんですよ。初めてできた時に、買った人たちがね、すごいなと思うんですよ。なぜかというと、バカにされた人が多いんですよね。スポーツカーじゃないよって。日産なんかは、スポーツカーなんかはないよって。スポーツタイプはないって。いや、でも GTR は違うって。それ信じて
無視して言われたことを、それでも乗った本格的にスポーツカー好きな人が多いなと思います。もうアメ車のスポーツカー好きにもバカされながら乗ってきた。で、金かけて、馬力アップして、チューニングして、日本のいいところと、今度またアメリカでできたアフターパーツのもう取り付けて、素晴らしい、もう今ドラッグレース、もうどこにいても R35GTR がものすごく多い。認められるようになった10年かけて、10何年もかけながらになったスーパーカーですよね。日本の車の中では。残念ながら同じ日産の中では、本当に多分、一番イメージは、ダウンのところは、もう車両もあります。アルティマ。日産のアルティマはなぜこうなったのかわかんないんですが、ボロいアルティマしか見ない。まだこの車走ってるのか走るのかあんなにもうフェンダー取れて、バンパーも取れそうで、こんなアルティマがまだあるのかって。というイメージが、車に全くケアをしない。オイル交換はもう買った時から一度もやったことない。とりあえず、鍵を入れて、回して、乗れなくなるまで乗っちゃうアルティマのイメージが、GTR 同じ日産と全然違います。アルティマを見かけると、車好きとして絶対運転が危ない。絶対怖いから、何かにぶつかるから、それがパーツが何個取れるから、ちょっと、間を空けておこうとか、ちょっとこう追い越すか、下がるか、どちらかの方がいいと思ってる人が多いです。トヨタタコマ。タコマはやっぱりアウトドアのイメージがありますよね。もう仕事にも使う、もうちょっとタフなイメージがある日本のピックアップトラック。先日の動画で言ったように値段が落ちない。もう中古車になっても、十何万マイル走行になっても値段がめったにほとんど落ちないトヨタタコマ乗りの人が頭いい。手を使って仕事をするアウトドア好き、仕事好きの人のイメージが強いなと思いますね。アメリカらしい男のイメージもあります。日本車でありながら、タコマも確かにアメリカでも作られていると思うんですが、乗る人がアメリカ人だと、アメリカ人らしいという人が多いイメージですよね。タンドラもそうだったと思います。タンドラは、ある意味でもうアメリカの大型、私が乗るようなでっかい GMC とかアメリカのスポーツトラックのラプターとかって、ああいう乗る人のイメージもまた面白いことがありますよね。自信のない人だからって大きなトラックに乗るというイメージがある。よく言われてますよね。トラックが大きければ大きいほど、その人は自分に自信のないというふうに思われている。ある意味ではもうスーパーカーみたいなイメージもあるかもしれないんですが、よくあります。私はちょっと違うと思ってかっこいいと思います。よく使えると思います。目立ちます。かっこいいですよね。昔からピックアップトラックに乗るのはもうザ・アメリカンのイメージがあるので、私は乗っています。気持ちいいです。見られるし、いい音するし、もうオフロードもできるし、物運べるし、トレーラー引っ張れるし、よく使える。トラックは大きいかもしれないんだけど、自信があります。大きなピックアップトラックといえば、リフトアップのピックアップトラックといえば、ザ・テキサスだよね。テキサンだよ。テキサスを走るとトラックが多いですよね。ザ・テキサスという、ザ・アメリカンという気持ちもあります。ピックアップトラック乗りも燃費がいいとか、ということはもう一つの考えもないですよね。レクサス。レクサスに乗る人たちが特に LS クラスとか大きい高いレクサス乗ると一社、廃車。弁護士はどっちかといえばポルシェが多いのかな。でも成功した落ち着いているスーツでも着て、おしゃれして金曜日に食事にステーキハウスに行くような人はレクサス乗りが多いのかなというイメージです。レクサスといえば静かなお金持ち、もしくはおばあちゃん、新車の時に買ってわずかしかスーパーまでしか乗らない
もう20年、30年前から大事にオイル交換ちゃんとしてきたおばあちゃんもいますよね。ド派手じゃない高級感を見せたい人がレクサス乗りに多いんじゃないかなと思います。テスラ。テスラになるとまたいろいろ面白いんですよね。テキサスで作ってるからかな。テスラが多いんですよ。テキサス、もうテスラの乗りを見ると IT 系が多いのかなとまず感じます。最近お母さんたちもね、やっぱり人気なんですよね。テスラに乗る人たちが今の技術、今の一番新しい、誰より早い、そういう IT 系ですよね。技術好きな人が多いと思います。頭のいい人も多いような気がしますよね。威張りたい人もいるような気がするんですよね。これが俺のテスラでこれができるぞって、これあんたの車でこれできないぞ、燃料車より早いぞっていう。もう威張ってる人も多いんだけど、テスラ持ってる人の中で、車に興味ない人が多いんじゃないかと思います。もともと車に、俺みたいに燃料の匂いが好き、車の音が大好きなことに全く興味のない人たちがテスラに行っちゃうんじゃないかという。車という今までの俺らの車の感覚とまた違うアプローチでテスラにした人が多いんじゃないのかなと思いますよね。ユーノスロードスター、アメリカで宮田ロードスターが運転好きな人が多いですよね。若い人が多い。運転好きで、ドライブ好きで、もうアウトドアズ好きで、映画を好き、楽しくするのが好きな人が、運転は本当に早い、遅いんじゃなくて、車と一つになってマニュアルミッションに乗る人が、これはね、年齢は関係ないですよね。若い人もいる。おじさんもいる。おばさんもいる。おばあちゃん、この間まで、本当はカリフォルニアで80何歳まで、おばあちゃんが宮田に乗ってた。めっちゃかっこいいおばあちゃんでしたよね。会社になると、まず、ポルシェの話に行きましょう。ポルシェはね、弁護士、もしくは医者のイメージがものすごく強いです。車に興味があるんだけど、そこまで詳しくない人なんだけど、金があるからポルシェを買って、で、乗ると、ステータスがあると思いますよね。ポルシェ乗りには。アメ車。普通のアメ車の、シェブレーとか、フォードの乗用車に乗る人たちのイメージが、そうですね。わかんないんですけど、あんまりもう、最近あんまり見かけないようなけど、レンタカーなんじゃないかというふうに思われることが多いと思います。シボレーのカブリアとかって、ああいう普通の乗用車がよくレンタカー会社のところによく使われてるので、レンタカーなのかな、どこかからもう借りてきたのかな、もしくはレンタカーって明らかにじゃないとわかるのは、ボロい車が多いのは残念ながらそういうイメージになっちゃうんで、車に全く興味のない、車のメンテナンスはしたくない、車が壊れるまでとりあえず乗っちゃうというイメージが残念ながらフォードとシブレーの乗用車にそのイメージがついてしまったんです。日本人に質問があります。日本ではこういう乗ってる車の方のイメージがどういうのがあるのでしょうか。どんな車でどんなイメージがあるのか。ステレオタイプかもしれないね。こういうのはね、ちょっと笑いながら言えることだと思うんですが、どういうイメージがあるのか。皆さんぜひ、聞かせてください。コメント欄の方にぜひお残しください。スティーブ的店のグッズ、そしてウェブサイトのリニューアルオープンしました。steve'spov.com。アメリカでできた商品を日本に発送します。steve'spov.com にキャップ、シャツなどなどの商品が、もうオリジナルもの、ステッカーなど、キーホルダーもいっぱいありますので、ぜひチェックしてみてください。ここでしか買えないです。そして、うちの星ブランドの富士ローストのコーヒー。ここで星カフェと星ランチで焙煎しているものすごい美味しいコーヒーも日本に送ることは可能です。星のオフィシャルグッズもあるので、
ぜひチェックしてみてください。アメリカからテキサスから直接発送させていただきます。車の中でいろんなジャンル、いろんなステレオタイプ、いろんな人がいるからこそ楽しいですよ。車があるからこそいろんな人との出会いもある。面白い人に会える。今まで知らなかったことも勉強になることも多いから、笑いながらこういうのもたまにこういう分析はいいんじゃないのかなと思いますので、皆さん付き合ってくれてありがとうございます。チャンネル登録をよろしくお願いいたします。日々全身前向きにサムズアップ的に笑顔でやっていきましょう。よろしくお願いいたします。では、良いカーライフを。バイバーイ。